久美宏さんはいくつなんですか。久美宏氏、東京タワーと同い年です。さあいくつでしょう。87歳とかですか。行き過ぎ。戦後ですね、はい、戦後まで、ね、でもね、67歳というね、ですね、はい、元気じゃないですか、よさこやってる方って、ね、まあ、浜っ子さんには負けますけどね。浜っ子さん、よかったね、最後でありがとうございました。パカーンとなんなくてね、ちょっとヒヤヒヤしましたけどね。浜っ子さん、ありがとうございました。では、続いての地、参りましょう。風見のりょうさんでございます。どうぞ。風見のり、どうぞ。あらららららら、らまたね、なんと言いますか、対照的なね、ね、マモとマーマというね、感じですけど、あらららら、らゾロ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 と、あ、代表様、代表様、代表様、うん、あのね、じゃあもらってね、はい、どうぞ。はい、では真ん中へどうぞ。よろしくお願いします。もっとね、ちょうどライトが当たりますから、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうね、今日は来てくれて本当に、ありがとうね。中森明菜です。今日はね、聖子ちゃんもちょっといつもと違う。聖子ちゃん、聖子ちゃんどこなんですか。明菜なんですけど、聖子ちゃんも連れて一緒にお祝いに参りました。すいません、撮っちゃって。いいよ、ちょっと時間あげるって言ったからね。いつもだってそうじゃない、だってさ、そうこれがないとね、ダメじゃない。お腹の調子良くなるんだよね、私たち、素敵な会です。そうですよ、頑張った。クミさん、ありがとう。クミヒロシです。ところでね、もういいですか。はい、あ、もういいです。あの、ね、代表様ね、ちょっと聞くところによるとね、はい、あの今聖子ちゃん、聖子ちゃんとやって、あの秋名ってやってますけど、うん、すっぴんはね、なんかね、すっぴんでメガネかけると鶴瓶っていう話なんですね。でその写真がこちら。ないです。ないのよ、よかったね。今ね、一瞬、血がこう、さーっと下がりました。あったね。ちょ、聞いたの、誰 に誰、ちょっと待って、誰ねえ、聞いたの、鶴瓶バラしたの誰。そう、そういう話。あとね、いいよ、バラし返しでいいよ。あのね、一人ね、お酒に弱い方がいて、はいはいはい、なんか一番家の近くの最寄り駅でね、迷子になるって、うん、飲んだら、お酒飲んだら、はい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 、どなた。聖子ちゃん、最寄り駅で迷子ってどういうことなの。聖子ちゃん、あ、あなたの聖子ちゃん、あなたの聖子ちゃんだろ。最寄り駅でね、迷子になって高校生の息子に自転車で迎えに来てもらいました。そういうね、そういうことね、そういうわけあるのよね。そう、あ、いろいろあるのね、数々の中の一つということ。そうなんですよ、ね、いろいろあるんです、はい、武勇伝が ね、他にもたくさんネタを持ってらっしゃるんですけれども、時間の都合でね、はいはいはい、明日ということで、明日また同じ時間、明日また同じ時間でこちらに、ね、来ていただければと思います。ありがとうございます。はい、では準備の方よろしいですか。踊っていいんですか。やめようかな。踊りたいかな。はい、じゃあ踊らせてください。すいません、よろしくお願いいたします。では風見鳥の皆さん、よろしくお願いいたします。会場の皆さん、こんにちは。そしておみがよさ、違う、ごめんなさいね。おみがよさこい会、和気あいあいメンバーの皆様、そしてご関係者の皆様、20周年おめでとうございます。ごめんね、噛んじゃって。今日ね、噛むかなと思ってドキドキしてるんですけどね、あの長崎さんも裕太君も噛んでくれたんでね、心置きなく噛むことができました。今日はね、ちょっとね、若手何名かでお祝いの表現をね、体全体でちょっとやってみたいと思います。はい、ちょっとね、いきますよ。せーの、祝い。これね、祝いとね、びっくりマーク、クエスチョンマークということでね、本日は大変おめでとうございます。はい、じゃあ立ち位置続けてくださいね。正面からじゃないとわかんないですけどね。はい、それではね、風見鶏の演舞をさせていただきたいと思います。最初静かに始まりますけど、途中から盛り上がってまいります。一緒にお手拍子、お心拍子などいただければいいかなと思います。先ほど、和気あいあいの紹介の中で、結成のネーミングですね、笑顔と元気を皆さんに届けたい、
これね、私たち演舞始まる前に必ず言うんですけど、ポリシーがね、同じだということで今日感銘を受けました。そういったことで皆様に笑顔と元気、そしてよさこいの楽しさをお届けできるよう精一杯演舞いたします。どうぞよろしくお願いいたします。この風は色とりどりの思いをはためかせ、私たちを新しい世界へと誘う。踏み出した未来のその先へ。出会いと別れ、喜びや悲しみ、すべての出来事がパズルのように組み合わさり、私たちの世界は広がっていきます。お互いを尊重し、互いの成長を妨げず、お互いを思いやり、互いを高め合いながら、私たちの歩みは続きます。これが私たちのクラウンシャンです。さあ皆様お手拍子よろしくお願いいたします。色とりどりの笑顔と元気、皆様にお届けできましたでしょうか。ありがとうございました。
はい、風見鶏の皆さんありがとうございました。ありがとうございました。